で出口がどっちっていう。あ、じゃあ次の信号。もう俺の頭の中大統領しかねえから。次の信号は、右です。次の信号右、はい。あ、ここ右？あ、まだ次、ごめん、次。もう一個次です。ここか。はい、そうです。言ってしまった。今もうすっげえ元もこもなく撮ってしまった。これ動画撮影なのに。動画撮影で動画の撮影を一番ないがしろにしてるもんな。ここ？あ、そうそう、当てる当てる。しばらく道なり。はいはいはい、フライトよく本当のからな、うん、はいはいはい、一回撮ったことあるはずだけど、この道なかなかに暗いですな、うん、おー、なんかイルミネーション、何のイルミネーションそれ、今で公園、いや、ただの個人宅でしょ、これ個人宅じゃないのか、なんでこれ、天狗の山で、山で、なんだろう、謎すぎる、自治改革そんな感じか、個人ではさすがにあのスペースはちょっとえぐいやろ、古天狗さんとなんやろ、確かに山でっていう地名だね、古天狗さん、玉でじゃなくて山でなんや、あ、矢の左でない、たまに。早くのロケなもんかな、宮城に。あ、あれは東から攻めてきたんやったっけ、うん、モレラにまず出して、うん、来たね、うん、今、水穂だ、水穂じゃないかな、なんかどっかにもう岐阜に置いても出してない、おどんな感じだろうね、スーパーマーケットして東から攻めてくるとね、あんまないんだよね、そうだね、大体西からだよね、西が強いね、やっぱし西と地盤がどうしても強いからね、なかなかだよこれ、うん、おー長い橋だね、あ、これ気づかもないよ、うん、これが京都の方まで行っちゃうんよね、あれ走っとんの、関西線、これは伊賀鉄道か、伊賀線ってなってる、伊賀鉄道か、はい、じゃあ忍者列車かなんかだね、そうだよ、どっかにまたがないと気がもんね、うん、お、走ってる走ってる、そこが駅なのかな、そこが駅なんだね、あ、じゃあちょっと開かない、忍者列車だ、ここはまたいでったらいいんだもんね、うん、ここはまたいで、すぐ、あ、ま、普通に繋いで、あ、左か、あ、左折工事中ってやってくる、大丈夫かな、あ、さすが、工事中？まあ大丈夫でしょう。まあ右でも左でもいけるよ、これ。大丈夫でしょう。どっちでもいい。ああ、行ってる行ってる車。うん。まあ左の方が分かりやすいんで、うん、じゃあ左で。うん。出た。
相変わらずインパクトあるね。あ、夜見るとちょっと怖いね。怖いな。そもそもこんな夜の何も見えない映像を見せられてどうすんねんって感じではあるけど。そうだよね。うん、夜だね。すげえ今更感があるけど、うん、夢が丘だもんね。あ、もうその今日5時から見えたってことはだいぶ近づいてきましたな。いっぱい忍者がいる。忍者マルケだ。まるで伊賀のようだ。希望を託して大統領を買いに行ってきっと多分ハンバーグ食べて終えそうだけど、では中行きましょう。はい。